はいどうもあってかさ、鬼ヶ島打ち入りモンキー D ルフィを使うときに当てたい技と、モス&指輪って一緒だよな。どういうこと？どちらもガトリングワットがヒュビガーパンパンパーン。というわけで皆さんこんにちはこんばんは、レッドだよーん。ということでね、はい、やっぱね、このルフィを使うとき当てたいですよね。このね、ホークガトリングですね、絶対に当てたい一つ。ガトリングをまず当てたいと。そしてモス&指輪ですね。はい、ガーですね、モスはね、そしてリングですね、指輪はね。ということでガと、リングですね。はい、はいということで、今回このね、キャラを使っていくんですけど、なぜ今のタイミングなのかということなんですけど、ようやく僕100になりましたと。そしてフル部になりましたと。いうことで、100レベルフル部の鬼ヶ島打ち入りモンキー D ルフィを使っていこうと。もうちょっとね、使ってる人結構もう少なくなってしまったかなという印象なんですけど、いや、俺はまだやれると。俺はまだまだ現役やと言ってます。このルフィ君がね、言ってるんで、その声をね、しっかりと聞いたんで、ちょっと行こうかなと、使っていこうかなと思います。赤犬が出てきてからね、もうしんどいんじゃないかと。おでんに対してもしんどいんじゃないかという声があるんですけども、いや、そんなことないよと。使い方によってはまだまだいけるよっていうところをちょっとお見せしていければいいなと。あくまで願望なんですけどね。はい。ということで、行きましょう。メダルはね、カチカチメダルでございますと、いつまでやってても完成しない僕のカチカチメダル。3枚ですね。はい。で、相方今回おでんさんでございますと、おでんさんは、メダルつけてなかったですね、ごめんなさい。いつも通りのおでんさんはこれでいきましょうと。はい。で、サポートなんですけど、今回は、いつもね、緑の時はだいたいグランドレーンつけてたんですよ、今まではね。ただ今回はアタッカー麦わらの一味新世界と、はい、いうことでね。で、パラミシアはちょっと位置足りないんで、まあ、これで行きましょう、一旦ね。新世界なんで、もう打倒赤ですね、言ったらね。だから、まあ、ディフェンダー使うんやからゾーン系つけたいところなんですけど、緑のゾーン系、マジで少なすぎて、ちょっと無理やなと。組む時ちょっと無理やなと思ったんで、今回ちょっとこのサポートで行きたいなと思います。はい、じゃあ頑張ってね。できれば、もう一回も死なない立ち回りしていきたいんですけど、まあ最悪やられちゃったとしてもおでんさんがいるんでが、まあまあ大丈夫かなというこのパーティーでいきましょう。はい、じゃあいきましょう。皆さんよろしくお願いします。ご賞味ください。レッツバウンティー。さあ頑張っていきましょう。よろしくお願いします。海賊の隣にもう元帥元帥元帥三元帥。はい、向こうも三元帥。もう怖いわ。いきましょう。とりあえずディフェンダーとして守っていきましょう。よろしくお願いします。一陣目をきっちりと、貯めていこう。オッケー。で、カチカチ早く作りたいね、できればね。よーし、降りてこうへんかな、誰か一人赤犬こうへんかな。上赤犬対赤犬でやっててもずっと火力上がらんままやからね。起きましたね。じゃあこっちでカチカチ作ろう一回。どうしよっか。いやー、これ食らうとあかんからね。ワンツーワンツースリー。オッケー。はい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 、ちょっとずつね、ちょっとずつまずは作っていこう。よいしょ。ダイジャスト、犬神グレーンは使った。はい、流星火山使った。これ撃ちましょう、これ。剥がれますね、剥がれます。大丈夫、大丈夫。オッケー。剥がれましたね。もう剥がれましたよ。で、ここは一発ジャストで。あ、ちょ、待って。いや、今、待って。ワン、ツー、スリー。ちょ、待って。赤犬と赤犬やってんのか。じゃあもう、お願いしようか、一回。これは多分犬神グレン撃つ？撃たんか。ああ、無敵まで待つ感じね。はあ、じゃあ追いかけますか？追いかけま、ああ、ちょ、待って、追いかけんでいい。これ、二陣目行こう。ああ、でも二陣目多分無敵溜まってそうよね。ね。やばい。やばい。一回もうこれは一回行こう。ああ、それ突っ込んだらやばいそうやな。おでんやばそうやな。犬神グレンもあるよな、もうな。ああ、まだ撃ってない。いや、怖い。いやー、待て。いや、あそこ、肉あるんじゃない？うわお、わお、わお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 わ。あかん、ごめん。いやー、くっそー。え、これ、ごとりされへん？大丈夫？いや、え、初期肌取れるかな？相手の初期肌。取れんやったらいいけど。あー、オッケー。いや、ここは取り返そう。じゃあ、赤いの来たか。だるいな。そしたら、あ、真ん中行こう。オッケー。相手の二陣取れそうかな。多分これは多分握れるかな。オッケー、ダウンして、いいよいいよ、全然いい。オッケー。でこっちも握っちゃおう。でこれ無敵突っ込んでくる。突っ込んで、あ、こうへんね。
じゃあ、じゃあ減らすだけ減らそう。うまい。はいはいはいと、うん、あ、それはしゃあないね。ちょっと待って、夜食器がおでん取った、無敵はもうちょいでたまる、夢にじのジョーちゃん、ここじゃ無敵剥がそうか、うん、剥がしましょう。オッケーオッケーオッケー、でこれで取れる。はい、ジャストで入る、ワンツースリーと、オッケー、ダウンさせた。ジャスト、あ、ワンツー、無敵こっち使ってくれたら上握れんかな、で取れるよな。オッケーオッケーオッケー、でおでんやから、あ、大丈夫ですね。で1,2,3やね、あ、多分大丈夫やね。オッケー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 、ナイス、おー、ありがとう。ちょっと冷静になっちゃったね。はい、ありがとうございました。さあ、今日よろしくお願いします。もう現役っていうとこ見せていきましょうよね。頑張ってね、ホーク当てていきたい。ガトリングを、さあ、あ、いますね、元帥にいますね、頑張っていこう。元帥に負けるな、海賊として、未来の海賊として絶対に勝ちまし、勝ちたい勝ちたい、うん、行こう、勝んだから。いや、オッケー、こう、とりあえず貯めて、うん、誰か来るかな、誰か来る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 、後編、後編っぽいかな、あー、来なさそう、来なさそうやね。じゃあ最初暇かな。あー、はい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 、でさっきは、さっき多分2面虹使ってたから、こっち来る頃にはなくなると。はいはいはい、っていうことはナゴミンを使っていきたいはずなんですよ。だからここワンツースリーですね。はい、今回避使いましたということで、ここでホークガトリングと、はい、オッケー、完璧な流れ、おっ、パチコーンと、あ、まだ生きてる、ナゴミだけ気ぃつけたいな、ナゴミだけ。まあでもね、あ、使っちゃいましたね。まあ全然いいけどね、ナゴミ食らっちゃってもいいけどね。うん、全然いい全然いい、この後仕留めよう、しっかり。オッケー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 、とりあえずとりあえずとりあえず、抜くの遅いから連打しとけばいつかいつか、オッケー。そういうことそういうこと。オッケーオッケー。でこれでカチカチが結構多分ね、今言ってんじゃないかなと思います。でこっからじゃあタイヤがいるんですね。まあでもブースト時の赤犬は多分ね、モーカとかつけられたらさすがにいっちゃうかなと思うんで、無理せず2陣目1陣目をしか守ってきないな。うん、オッケー、じゃあ2陣目上上がっていこう。あ、ナイス KO ナイス KO、 大体ブースト前に1人落としたのはすごくでかいですよ。夢の20使ってるんで1陣目は任しちゃいたい。はいはい、あ、誰か来そうかな、大丈夫かな、赤い目任すか一回。OK、 でこっち行こう、で変わります、任してください。よいしょ、待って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 、あー、ちょっと待って、夢虹のお嬢ちゃんも行って行って行って、うん、よいしょ、はいはいはい、いいよいいよいいよ、行っちゃって行っちゃって、はいはい、 OK、 ソルもなくなった、スキルもなくなった、今回避使っちゃったということは、はい、これで OK ですね、決まりましたね、バチコーンと、はい、 OK、 もうこれカチカチできてますよ、僕多分、うんうんうん、上は大丈夫かな、赤犬がやばい、真ん中取れへんかな、取れた、 OK、 じゃあシーハタ守りに行こう。いいよ、今言いながら来てる、相手の虹行ってるね、裏来てるね、裏来てんの誰や、あ、来てないな、 OKOKOK、 大丈夫、真ん中守ろう、ジャストで入ろう、バイーン、あれ、いや、いけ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 、これでこれで仕留めよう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 、うん、何が起こってんのこれ、今何が起こってんのこれ、ユース、あ、ちょ、待って待って待って、やばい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 、真ん中入らない、やばいぞ、ジャストで入れ、ワンツースリー、オッケー、これで吹っ飛ばせ。なんでやねんなんでやねんなんでやねん、これ、あ、立ちバグ、うわ、立ちバグやん、ワンツースリーと、オッケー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 、よいしょよいしょ、オッケー、ジャストでワン、あ、いや、やばい、いやー、それは聞いてないぞ、ちょ、待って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 、マジでやばいマジでやばいマジでやばい、それは聞いてない、それは聞いてない、もうから行くな、俺2巡目大丈夫、お願いしますお願いします、ぜひぜひ守っていただきたい、大丈夫か、よいしょ、オッケー、3分耐久、頑張った。現役ですね、これはまだまだ現役です、ありがとうございました。さあ、頑張っていこう、よろしくお願いします。さっきはね、いい感じに3分耐久できたんで、今回もできればしていきたいなと思います。まあ、コツコツ、コツコツ、カチカチを作ってね、いきたいなと思いますね、コツカチですね、つまりね、え、どういうことですか、はい、行きましょう、とりあえず貯めていこう、うん、裏直裏コンかな、これは直裏、あ、後編ね、 C やね C やね、ということは飼い犬が3体か、まあ、C 肌でしばらくあれかな、猛火とかつけたりして、あ、来ましたね来ましたね、それ赤犬対赤犬、横からカチカチだけ入れたいね、そしたら、じゃあ待って、じゃあ一回 C 行こう、一回 C 行こう、後ろは任せて C の応援行ってあげましょう、これは、うん、 OK、
あ、コビーさんが頑張ってる。ここつけたい。オッケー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 。そんなことある？よいしょよいしょ。え、なんで今使えたんですか？え、全然聞かへんかった。今見ました、見ました、今の。え、あ、ちょ待って、モーカはやばい気がすんで、でもモーカはやばいと思うで。ねえ、いろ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 、よいしょ、ねえねえ、ちょ、ワンツー、それはやばいけど、え、なんでホーク使ってるのにダウンしてるん？え、それはちゃうやん、えぐい。ちょ待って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 、一回引こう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 、ブースト来る、死ぬな俺、死ぬな、よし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 、ここちょ待って、攻め落としたいんやけどな、先笛やし、4つ目、厳しいかな、吹っ飛ばしもあるよな、奥な、ちょ待って、よいしょ、オッケー、よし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 、あと1か、あと1やな、多分流星火山あるんやったら使う。バカなんで3発目まで撃ったんよ俺は、ほんまにバカてんな、よいしょ、ワンツースリー、ワンツー、なにゃ、あと1回、多分あと1発、もうこれ当たる、もうこれ当たる、オッケー、逃げろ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 、一回逃げろ一回逃げろ一回逃げろ、オッケー、回復したよ、ちゃんと吹っ飛ばしてね。でこれでちょ、割と硬くはなってきてると思うよね、キットが間来たね、やつ、あ、2巡目戻ってきてくれるから味方に任せて、ワンツー、ゴーですね、キットからの攻撃はもう怖くないですね、あの割合ダメージ以外はね。こことつか外で食らいたいな、食らうんやったらブースト前に、いや任そうか、よいしょ、よいしょ、赤、さすがに赤犬の攻撃はエリアの外で食らったらまずい、んー、ここで撃とう、よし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 、あー、くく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 、よいしょ、オッケー、ジャストで、ワン、ツー、スリー、うわー、さすがにブーブストはまずい、守れ俺、んやいや、よいしょ、ワン、やばい、行く、行ってまうぞ俺、ちょ、待て、コビーの応援や、じゃあ、もうコビーの応援行こう、オッケー、よいしょ、いけ、よいしょ、無理やったか、いけたー、オッケー、2巡目大丈夫か、中に入れ、オッケー、あぶねー、やった MVP、 やぶなかった、あー、もう行きそうな場面から頑張って耐えて最後鳥にサポート行けてよかったですね、はい、ありがとうございました、一回任そうか、はい、ということで鬼ヶ島ルフィ3分耐久できましたね、2回もね、いやー、この環境下でしかも MVP まで取れるとは思ってませんでしたけども、嬉しい、普通に嬉しいですね。いやだからね、やっぱ現役なんですよこいつは、まだまだ、やれますやれます、赤犬環境でも3分しっかり生きて守ってサポートも行けて倒せてって、もう現役でしょ絶対、これは完璧でしょこのルフィ、うん、いやもう僕のメダルまだ完成もしてないですからね、それでいけるから、多分皆さん完成されたカチカチメダル、まあ、内緒なんかスキル2の短縮メダルとか、スキル2やったっけ、スキル2やね、うん、あればなんかもっといけそうな気もしますけどね、うん、だからぜひね皆さん諦めずにこのキャラもねぜひ使ってやってほしいなと僕は思います、うん、カチカチをまあできるまでがちょっとまあ、うん、難しいのかなとは思うんですけど、ミスるとね、うん、ただできてしまえばですよ、もうできてしまえばもうモーカの割合ダメージとか以外はまあそこまで怖くなくなるかなと思います、はい、うん、でしかもまあ最悪食らっちゃってもそのあとしっかりね吹っ飛ばせば回復できるんで、うん、ね、やっぱ何がいいかってこのホークガトリングがめちゃめちゃいいかなと思いますね、これで一瞬で赤犬の無敵を剥がしつつしっかりダメージを与えつつ吹っ飛ばしたらまた回復できると、だからモーカーの割合ダメージがまあ結構チャラになるくらいは結構いけんのかなって思いますね、うん、でその後しかまた通常とジャスカイと絡めて竜王で吹っ飛ばせばさらに攻撃力もまたねリセットされるっていう、だから対赤犬にでも普通にいい気がしますけどね、全然ね、うん、おでんも外から剥がせるしっていう、赤犬も外から剥がせるしっていうね、いいこと尽くしのキャラなんじゃないかなと思いました、使ってみてレベル100フルム最高でしたね、はい、じゃあ今日はこれくらいで終わりたいなと思います、皆さんここまでご視聴くださいましてありがとうございました、また次回の動画でお会いしましょう、 See you!